今回は少々マイナー気味の徳川武将、大久保忠世を紹介するぜ。名前は聞いたことがあるけれど、どんな人物かは全く知らない人ね。っていうか、結構インパクトのある肖像画ね。大河ドラマの脚本家もそう思ったのか、2023年のどうする家康では、自称、三河一の色男、という設定になっているぜ。へぇ、何かそういう逸話でもあったの？なかったぜ。え、じゃ、茶番は終わりだぜ。じゃ、大久保忠世の紹介をしていくのだが、そこまで知名度が高くない武将なので、先に大久保家がどんな家かというのと、忠世の略歴を紹介して、その後に、忠世の人柄や逸話について語っていくぜ。お願いします。では、大久保家の紹介から始めよう。大久保家は家康の祖父、清康の代から松平家に仕えた家で、忠世の父、忠和と、おじ、忠利が活躍して重臣一家の一つとなった。で、忠利の方が兄で本家なのだが、家康の代に、忠和の息子である忠世、忠助たちが大活躍した結果、江戸時代には、分家が本家を食っちゃう形になるぜ。セブンイレブンと伊藤洋華堂みたいな関係ね。概ね合っているが、洋華堂の少ない西日本の人にはまるで伝わらない比喩なんだぜ。大久保家の紹介はこんなところだ。では続いて、大久保忠世の略歴をざっと紹介するぜ。はいな。大久保忠世は1532年に、大久保忠和の長男として生まれた。本日の大久保忠世が登場。あと、年齢的には家康より11歳上なのね。忠世はおそらく10代の頃から、家康の父広忠に仕えるようになり、広忠没後は、今川の人質となった家康に仕え、家康直属の旗本先手役の一人として、各地の戦で活躍して名を挙げていった。忠世も旗本先手役だったのね。旗本先手役については、本田忠勝の動画で詳しく解説しているので、まだ見ていない方は、そちらも確認してほしいんだぜ。ご視聴よろしくお願いします。そして1575年、長篠の戦いの後に、武田家の二股城を徳川方が奪取すると、忠世はこの二股城を与えられて、城持ちに出世したぜ。本能寺の変に続く、天正神後の乱においても、忠世は甲斐信濃の制圧に貢献し、乱の後に信州総奉行、つまり信濃統治の責任者に任命された。その後、第一次上田合戦で忠世は徳川方責任者の一人として戦うも、真田昌幸の術中にはまって敗北。あらら、相手が悪かったわね。そんな敗北も経験したが、忠世は徳川の将として働き続け、1590年、徳川家が関東に移った時に、忠世は小田原城と、家中四位となる4万5千石を与えられた。そして1594年、63歳で没したぜ。以上が、大久保忠世の略歴だ。旗本から小田原城城主まで、大出世した人物なのね。うむ。どんどん規模の大きくなる徳川家において、大久保忠世はどうしてそこまで出世できたの？それじゃあ、出世の理由なんかも考えながら、忠世の逸話を紹介していくこととしよう。私は、忠世が出世したのは、男気と実力の、両方が備わっていたからだと思うぜ。ほほう。男気はちょっと抽象的かもしれないが、人情を大事にしたり、武士道を貫いたり、というようなニュアンスだ。ま、逸話を見ればわかると思うので、まずはわかりやすく男気を示す話から始めよう。本田正信一家との逸話だ。本田正信って家康の参謀みたいな人よね。うむ、特に本能寺の変の頃から、徳川の戦略面で家康を支えた人物だな。そんな正信だが、彼は熱心な一向宗で。三河一向一揆では、信仰を重視して家康に敵対し、一揆後は京や加賀など各地を放浪し、だいぶ時間が経ってから徳川に復帰した、という経歴の持ち主なんだ。一揆が制圧された後、速攻で誤って徳川に戻ろう、とは思えなかったのでしょうね。そうかもしれないな。問題はこの放浪時に、正信の妻子が三河に置き去りだったということだ。妻子を置いて上京するミュージシャンの卵みたいな人ね。この状況を助けたのが忠世だった。忠世は正信が三河を離れている間、その妻子の面倒をずっと見ていたそうだぜ。一気で戦ったとはいえ、正信は徳川の仲間だ。いつかきっと徳川に帰ってきて、殿のお役に立つはずだから。正信が三河に帰ってこれるよう、妻子は私が面倒を見るぞ。こんな風に考えていたらかっこいいよな。確かに男気が感じられるわね。ま、推測だけどな。推測かよ。ちなみに、正信が徳川に帰ってきた時期は諸説あって、1570年から1582年頃と言われている。つまり、最長で20年程度、忠世が妻子の面倒を見ていたことになるぜ。面倒見が良すぎる。さらに正信が帰ってきた時、忠世は家康に、家康様、正信の帰参を許してください。と、正信が復帰できるよう、家康に取りなしているぜ。
もはや人生の恩人じゃないの。忠世がいなかったら、正信の徳川復帰自体がなかったかもしれないだろうな。他にも、幼くして家を継いだ信濃国衆、依田康国の後見人になった、といった逸話もあるし。忠世は情に厚く、困っている仲間を放っておけない人間だったと思うぜ。徳川の頼れる兄貴って感じの人物だったのかもね。続いて、男気だけでなく、戦国武将として実力も示した、長篠の戦いの逸話を紹介しよう。鉄砲三段打ちで、織田徳川連合が武田を倒した戦ね。ま、三段打ち自体は最近否定されることが多いけど。この戦の際、忠世は家康にこう伝えた。この戦は本来、我ら徳川の戦です。織田軍は加勢として来てくれているだけです。え？そうなの？織田の方が徳川より大規模だったような気がするけれど。人員規模では霊夢の言う通り、織田軍の方が大きかったんだが、戦場である長篠は徳川領の三河にあるからな。つまり長篠の戦いは本来、徳川領に侵攻してきた武田軍を撃退するための戦なんだ。そうだったのね。この状況で織田軍に先陣を切られては、当家の恥でございます。そうならぬよう、私が先陣を切りますので、私に足軽兵をお貸しくだされ。おお、これは確かに男気あふれる申し出ね。よく言っただよ。兵を貸すゆえ、武田軍を織田徳川軍の前におびき寄せるのだ。ということになったぜ。でも、任務の難易度が超ハード級な気がするわね。そこをなんとかするのが、もう一つのキーワードである実力ってことだな。忠世は弟の忠相と、家康から預かった兵を連れて、宣言した通り武田軍に攻撃を仕掛け。武田の兵が出てきたら、柵の内側に引いて鉄砲で攻撃し。そして、銃撃で敵が引いたら、サイド柵から出て攻撃を仕掛ける。これを名人芸のように何度も繰り返したようだぜ。すごいじゃないの。引き際を見誤ると、武田軍に捕まっちゃうでしょうに。まあ、実際はこのイメージより、もっと混戦だっただろうが。手際自体は素晴らしかったようで。あの前線の武将は誰だ？徳川家の大久保忠世殿と、忠相殿でございます。ほほう、徳川には良い婚約のように、敵について離れない侍がいるのだな。信長はこう言って、忠世の働きを高く評価したそうだ。なるほど。おろ、陰のようにすっと効くという、べったりくっつく、って意味だよ。とまあこのように、忠世は戦場でも男気を示し、実力で成果を上げられる武将だった。口先だけじゃなくて、有言実行できる人だったのね。他に、内政面でも結構男気ある英断をしているぜ。晩年に小田原を領地とした後なんだが、忠世が小田原に入った時点では、見るも無残な状態だな。豊臣の小田原征伐により、小田原周辺は荒廃していたそうなんだ。なので忠世は、厳しい取り立てをしては民が耐えられないと考えたようで、民に対する年貢や税を減免しよう、と、減税を行ったという話が残っているぜ。徳川の領民となったからには助ける、っていう男気なんでしょうね。また、酒川川という小田原を流れる川で、当時水害が多発していたようで、酒川川の治水を行うぞ。ってことで、堤、土手、用水路などを、新たに建築する大規模治水事業を始めているぜ。そこまでできるなら、内政面も実力があったと認めてよいと思うわね。ちなみにこの治水計画は結構規模が大きかったらしく、忠世が治水を始めて、その没後に息子の忠親が完遂させた大事業だったそうだ。そういう大事業を始める決断力もあったのでしょうね。うむ、その通りだと思うぜ。また、井伊直政に、武将とは格あるべき、って示した、男気エピソードもあるぜ。直政が家康の部下に加わったばかりの頃、戦場で、忠世は直政に声をかけた。おいマンチよ、芋汁を作ったから、私の陣に食べに来い。サラリーマン社会の、男気があって、面倒見のいい先輩、みたいなイメージね。その通りなんだが、現代サラリーマンと違って、戦国時代の戦場の話なので。忠世が振る舞ったのは、戦場のあり合わせで作った芋汁で、味は薄く、芋の早く茎まで具にした。とにかく腹が膨れれば OK、っていう料理だったようだ。で、一緒に呼ばれた諸将はこれを美味しく食べたそうなんだが、直政はまだ戦場の食ってものに慣れていなかったため、味が薄いです、醤油をください。と言ったそうだ。しかし、当時の戦場に醤油があるわけなく、醤油なんてあるわけねえだろ、調子乗ってんじゃねえよ。ってな感じで、同席した諸将から非難されたらしい。だが、その場にいた忠世は彼らを制止した上で、同僚の者たちはみんな、同じものを食べている。下位の兵卒たちは、このような芋汁すら食べられない。ましてや領民の中には、もっと苦しい生活をしている者もいる。一軍の将になりたいのであれば、このことを絶対に忘れてはならぬ。と諭したそうだぜ。なんか直政は余計に怒りそうな。いや、直政は、なるほど、肝に銘じまする。と、感じ入ったそうだぜ。
この人に言われたら納得しちゃう、というような話力とか人柄もあったのかもしれないわね。全くその通りなんだが、納得させられずに意地の張り合いになってしまったお茶目な逸話も残っているぜ。とうとう美濃乾城を攻めた際の話だ。この戦で徳川は攻略に失敗したようで、撤退の途中、忠世の部下の一人が負傷した。すると忠世は馬から降りて、私の馬に乗って逃げろ、と言ったそうだ。あ、忠世らしいわね。でも、撤退戦っていう大変な状況だから、部下も単純に喜べる話じゃないわよね。うむ、まさにその通りで、負傷した部下は、わしみたいな一兵卒が馬に乗って助かっても、忠世様がやられたら意味がありませんよ、って反論したそうだ。部下も部下でいいやつだし、正論といえば正論よね。だがその正論が、忠世の男気を刺激してしまったのか。いやいや、遠慮するな、乗って逃げるのだ。ダメですよ。まあまあ、ここは一つ、どうぞどうぞ。忠世様こそ早く逃げてください、どうぞどうぞ。てな感じで押し問答になった。戦場でダチョウ倶楽部のコントが始まってしまった。最終的に忠世は、私はこの馬を捨てる、乗るなら乗れ、いらないなら捨ててこい、と一方的に言い捨てて立ち去ったようだ。ぶち切れて終わるオチだったのね。で、結局その人は助かったの？忠世も部下も生還しているぜ。それは良かったわね。ま、ちょっと間の抜けた話だけど、忠世の憎めない人柄が伝わってくる逸話だと思うわね。憎めない人柄ってのは本当にそうだと思うぜ。じゃあ最後に、忠世の憎めない人柄を示したと、私が勝手に思い込んでいる逸話を語ろう。徳川家が関東に引っ越して、忠世が小田原城を与えられた後、忠世は秀吉と会って話す機会があった。おい、忠世。わいはお前のことを高く評価してるんで。小田原城主は忠世にしようや、ってわいが家康くんに勧めてあげたんやで。ありがとうございます。で、物は相談なんやが、もしわいと家康くんが戦うことになったら、お前はどっちに味方するんや？秀吉は本当にこの手の質問が好きねえ。これに対して忠世は、殿下に恩義はありますが、私は徳川不代の家臣ゆえ、徳川のために戦います。おお、さすがの男気ね。その場合、殿下は関白の権限を使いこちらと戦うでしょうが。うん？そうであっても、殿下の首はそれがしが取ってみせましょう。さすがに喧嘩を売りすぎなのでは？これに対して秀吉は、いつもながらけなげなやっちゃな。まあ一杯飲めや。って酒を勧めてくれたぜ。それで済んだの？わははははは、貼り付けにして三条河原に首を晒したれ。ってならなかったのね。いくら秀吉でもそこまでぶっ飛びはしねえよ。ただ、確かに相手が忠世じゃなかったら、秀吉の逆鱗に触れた可能性があるセリフだとは思うぜ。でも、そうはならなかった。うむ、忠世の人柄があったからこそ、秀吉は笑って済ませたのではなかろうか、と、私は考えているぜ。ってことで今回は、大久保忠世を紹介したぜ。忠世は徳川の武将として、男気のある行動や宣言をするだけでなく、戦場や政治の場において、実力を持って成果を上げられる、かっこいい武将だったと思うぜ。そうね。徳川家がどんどん拡大していく中で、良くも悪くも、いろんな個性を持った人物が入ってきたのでしょうけど。うむ。そういった新入りや若手たちが、家中に溶け込めなかったり、古参と対立を起こしていたら、徳川の天下はなかったと思うのよね。確かにそうだな。忠世はそういった事態を防ぐのに、大きな役割を果たしていたはずよ。忠世は、持ち前の人柄で、家中の人間関係を取り持ちながら、自らの行動と実績で、徳川武士のあり方を示して、家中を結束させていたのだと思うわ。つまり、大久保忠世は、背中で見せる徳川マインドの体現者、だったのよ。何？どうしたの？割と真っ当なまとめに。明日は公約が降ってこないか不安だぜ。降ってくるわけないでしょ。ということで、今回はここまでだぜ。この動画が良くても良くなくてもチャンネルは登録してほしいわ。それでは、ご視聴ありがとうございました。